はい。ですね。ちょっと一回ポケモン全クリしたんですけど、縛りプレイをやろうと思います。で、縛りは、軽い感じで、とりあえず水ポケモンをだけ使うっていうのと、戦闘中は道具を使わないっていうのと、あとネットで情報調べないっていう縛りでいきたいと思います。で、結構ゴリゴリカットしていく感じでいきたいです。もうポケモンくれると当たり前ですけど、よーしポケモンくれ。すげえ3体投げ。とりあえずね、今回は水ポケモン縛りでいこうと思ってるんですよね。なので当然オタマジャクシみたいなやつで、はい、オタマジャクシじゃないか、水タイプのメッソン、水タイプにします。で、水タイプ、メッソンでいいよ。水タイプ縛りでいきたいと思います。はい、じゃあダイマックスバンドをもらったんで、今からジムチャレンジしに行きます。あれ水ポケモンじゃね？こいつ水ポケモンだよな。よし、仲間の水ポケモンがこんなところに。よっしゃー、おもむろに水ポケモンがいました。ちょっとテンションが上がった。よし、これ多分捕まえれるはず。よっしゃー、水ポケモンゲット。水だよね。うん。水ポケモン、カメぐらいだよな、陸で見つかる水ポケモンなんて。お、一匹ずつ。これって何？なんかもらえるアイテム変わんの？今回結構技のシーン重要になると思ってて、水ポケモンしか使えないので、そこはちょっと工夫したいと思います。いいっすね、電車の旅っていうのもなかなか。そういう座り方していいの？ワイルドエリアって、いろんなポケモンが歩き回ってるんだ。なるほどね。じゃあとりあえずワイルドエリアで水ポケモンを6匹までは集めようかなと思いますね。よし、じゃあここでひたすらちょっと水ポケモン見つけますね。で水ポケモンっていうぐらいなんで、やっぱり最初は水辺釣りとかできんのかな。木箱にどんなポケモンが生息してるか。こいつ水ポケモンじゃね？ちょっと待って。お、カエルじゃん。よし、そうだよな、明らかカエルだったわ。水ポケモンやっぱちょっと沼地っぽいところに来ると、水ポケモンの弱点はいやは強くね？何こいつ。ちょっと待って。レベル28じゃん。いや逃げるだろこんなの。いやこんなの 100% 逃げるだろ。待ってレベル見てなかった。おかしくない？
ああ、いきなり。まさかね、こんな序盤でね、死ぬとは。ワイルドエリアはちょっとワイルドすぎるだろう。88円か。ワイルドエリアでカエルに襲われて死ぬっていうね。ちょっとさ、急に強いよね。ワイルドエリアって何？そんな敵強いの？絶対倒せない。ああ、強いのか、敵が。無理だな。ああ。もう諦めよう。多分無理だ。お、ちょっと待って。あれ、絶対水ポケモンじゃん。どうやって行くの？無理か。っていうかなんか、この地域無理だろ。倒せないだろ。木箱にし。多分エリアで強いのがいるのと弱いのがいるの分かれてると思うので、ちょっとここは無理っすね。本当はね、釣りとかしたいんだよな。なんか強そうだよな。ちょっと水ポケモンいなかったのと、ワールドエリア強すぎるので、ちょっとここは。すげえ。アナログなんだかハイテクなんだかわかんねえ。なんだこいつ。やべえだろこいつ。開会式。開会式って、もうこれに限ったことじゃないんですけど、めっちゃめんどくさいっすよね。もうなんか、いる？あれ。マジでいらないでしょ。あ、ビートくん？ビートくんでもやっぱちょっとこいつジャニーズ系なんだよな。絶対モテるよな。ホップとか全然モテなさそうだもんな。まだ主人公のこのデフォルトの方がモテそうだわ。チェックインします。うわ、なんかいる。めっちゃこのホテル泊まりたくないんだけど。マイルドヤンキーでしょこれ。なに。まあ戦うんかい。マイルドヤンキーだわ。いやもう顔のペイントとかもう絶対近づきたくない。でも応援してくれるんじゃない？戦うの。エール弾。ジグザグマ。ちょっと強そう。メッソンの方が弱そう。レベル9。何なんだこいつ。クマって動物ポケモン？動物ポケモンじゃねえな。なんだろう。舐められた。なんだ今の。よし。特に問題ない。ボスみたいな。ちょっとばかりそうだな。この女の子。この女の子のさ、髪型がよくわかんない。反り込み入れてんだあれ。なんて言うんだっけ？ 2 ブロック的な。結構ファンキーな髪型してる。ジムリーダー。こいつらを一人一体ずつ倒していかないといけないっていうの結構めんどくさいんですよね。すげえなんか強者感すごい。ファイティングファーマー、ヤロー、ルリナ。一応キャラは立ってる気はするな。ちょっと年齢が上な気がするこいつ。
いやね、死んでるでしょ、半分。サイレントボーイなんだ。ファンタスティックシアター。G アイス。すげえ適当だろ、こいつだけ。ドラゴンストーン。キバナね。キバナが一応まあトップっていう位置づけ。じゃあ今から移動なのか。移動しながらレベル上げながらジムチャレンジするっていう流れになると思います。水ポケモンいないな。まあこう陸だからな。おお、すごい斬新。てか強くね。強いなこいつ。お、すげえ。結構早いんだよね。まだリーダー戦ってないのにもう進化するな。カエルじゃないんだな。ジメレオン。カメレオン。水に住むカメレオンみたいな感じ。あ、トカゲなんだ。お、ピート。めっちゃこいつバイオレンスなんだよな。この常にイケメン。お、来た。2体しかいねえからな。まあでもあいつ3体か。すげえな。なんだこれ。受精卵。うわ、割と弱え。よし、めっちゃ余裕でした。またビート弱いね。よし、あとちょっとですね。でも今だ水ポケモンは全然捕まえられてない。おもむろに歩いてたカメだけなんですよね。お、あそこに水がある。あ、なんかいるじゃん。よっしゃー。ついに水ポケモン。絶対水ポケモンだな。ここで水ポケモンじゃなかったら。わあ、コイキング。すげえ。すでに釣り上げられてる。とりあえずなんか湖ポケモンが全然見つからないので、ちょっとしばらくこのコイキングをまあちょっと多めに仲間にしようかなと思います。よし、まず1匹目。コイキングって強いの？とりあえず水ポケモンだよな。0.9 メートル10キロ。よし。ひたすらコイキングを釣り上げる。お、コイキング以外も釣れんじゃん。トサキント。よし、4匹目の水ポケモン。オッケー。これで4匹目の水ポケモン、トサキントですね。
まあ金魚っぽいよな。しばらくここだな。水ポケモンスポット。これでね、とりあえずポケモン6匹は捕まえたので、これでいきますか。名前同じになっちゃうんだ。名前も性別も同じか。お、マッチョ。こいつと戦うのか。こいつさ、多分草ポケモンだよな。いきなり水ポケモンの天敵か。つら。そうなんだよな。いきなり草と戦わなきゃいけないのか。なんかいきなりちょっと水に強い草なので、ちょっときついんだよな。ちょっとレベル上げがてらあそこ行きますね。ワイルドエリア。なんか強いポケモン手に入るかも。ちょっとね、さすがにね、草にはね、結構万全でいきたいんですよね。お、どうだろう、ここで。レベルがそれなりにあってほしい。もうひたすらコイキングだな。新種鉄砲魚。魚だ。海水魚っぽい。よし、こいつは捕まえたい。はい、オッケー。とりあえずね、新しい種類だから一応パーティーに入れる。ここ湖か。お、魚釣れる。コイキングだ。コイキングしか釣れないっすね。コイキング下道っすよね、釣りで言うと。ドジョッチ。よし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 。これあれでしょ、ナマズンでしょ。こいつは捕まえたい。淡水魚。よし。お、いいね。水と地面。今度は巨人の腰掛け。また新しいエリア。お、釣れる。お、また新しい。なんだこれ。とても強そうなって言ってるけど、強いの？うわ、無理やん。危ねえ。マジ危ねえな。なんでこんな強いやついんだ。
危ねえ。ここに巨人の腰掛けエリアは多分強いんだな。そうするとさっきのエリアが一番いいのか。うん、ここだね。あれなんだっけ、ラプラスだっけ。この辺で釣りをするのが一番いいと見た。OK、ここで釣ろう。うわ、コイキングじゃん。もう見飽きたよ、そのフォルム。14でしょ。14といらねえか。でも一応なんかポケモンって個体値があるってなんか友達から聞いて、個体値でもそれなりに違うって聞いたので、まあ一応捕まえて見る、どれくらい強いコイキングなのかっていうのはまあやろうかなと思います。ああ、これは弱いコイキングですね。ボックスへ。どんどんボックスが生臭くなっていくはず。もうね、ひたすら釣りしかしてなくて、なんか今流行りのあのゲームなんじゃないかっていう。よし。じゃあまあ、とりあえず、まあ一通り釣ったので、戻ります。よし。じゃあとりあえず、まあ一回ちょっとわかんないんですけど、今のメンバーで行こうかなと思いますね。ワイルドエリアで、ドジョッチを釣ったので、これで一応6種類全部違うっていう感じになりました。で、今回は、なんかさっき、土佐キントが、まさかの飛行を持ってたので、多分こいつメインで草ポケモンを倒すっていう感じになると思いますね。あとはちょっと辛いかな。まあ、ジメレオンがレベルが高いんで、まあでもね、ちょっと辛いかなっていう感じですね。で草ポケモンのダメージがでかいからな。まあでもとりあえずやってみます。最初なんで、まあ弱いかもしんない。